マイクが残念なことにですね、ちょっともうボーカル録音には向かないというか、下手ってきたなっていうのをすごい感じてしまっていて、でちょっと雑音が入った感じがあるんですよ。ちょっともうこれはボーカル録音には使えないなと思ったので、昨日急遽買ってこの撮影の日に届きました。何見てるの？なんか丸いのが入ってるんだな。あ、そういつも撮影ではね、あの撮影用の
骸骨マイクを使うことが多いんですけど、あとなんてハンドマイクみたいなダイナミックダイナミックマイク使うことが多いですね。多いですけど、今回はせっかく今日届いた新品のピカピカのマイクで撮りたいということで、このコンデンサーマイクを使って撮影しました。はい、ってやつ、まあ、モーモーディオの WA-CX12 と名機である CX12 というマイクの再現をした、ジェネリックって聞かないけど、まあ本物がかなり入手困難なものなので、こういうちょっと再現したマイクってよく言ってるんですけど、このモーモーディオさんすごい再現力が高いで、コスパがすごくいいので、まあ前々からいろいろね調べたりとか、実は楽器屋で試してみたりとかして、これに決めてました。でね、今縁結びは機材をアップデート全員しています、ね、そうだね、それぞれに実は配布しておりますピンクです。ということでね、縁結びいろいろ機材をパワーアップさせて、今年もしっかりもっとパワーアップさせていこうかと思ってますので、はい、ぜひね登録高評価応援していただけたらって、俺が言うんじゃなくてあなたが言うんです勝手に喋ったでしょそうね、自分が勝手に喋ったねはい、お願いします。はい、ということで今回の動画いいなと思っていただけましたら、ぜひチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いしますということで、また次回の曲でお会いしましょう。バイバーイ。